勝てる。俺なら勝てる。大丈夫。やばい。勝てなかったか。勝てなかったか。くそ、いいとこまで行ったんだけどな。いいとこまで行ったんだけどな。くそ。ランク A から S の壁が熱い。これネットの対戦ゲーム。今 A ランクのプラスで、もうちょっとで S ランクまでいけんだけど、どうしても勝てないんだよな。それそんなに鼻声？また多分ちょっと風邪気味かもしんね。明日だから風邪でーすって言って休みたいけどな。ほんと風邪なのに仕事行って他の人に移したら意味ねえと思うんだけどな俺。そうだ、風邪移すと悪いし、俺にあんま近づかない方がいいぞ。ゆるじ、ほんと明日会社行きたくねえ。いや、だるいってのはあるけどさ、なんていうか、なかった？幼稚園なんとなく行きたくないとか、小学校なんとなく行きたくないとか、中学、高校、大学、そして会社なんとなく行きたくないって時。ガキっぽいかな。いや、でもそういう人意外といるとは思うんだけどな。いつまで経ってもそういう人いると思うんだけどな。会社の次にどこに行きたくない？会社じゃなかったら、なんだろうな。定年とか迎えたら病院行きたくないとか？それか、看護師行きたくないとか。病院も行きたくねえし、看護師もできるだけ行きたくねえような。行きたくなくないようなって言おうと思ったけど。まあできるだけ行きたくねえよな。頭嗅いでみる。シャンプーのいい香りします。そうやって頭撫でられるの。気持ちいい。でもあんまボサボサにすんなよ。朝起きたとき寝癖がすごかったら困る。バカやめろってもう。
もうボサボサになった。寝癖がすごいから明日会社休めます。風の日とかってさ、風で学校休んだ時とか普通にこっそりテレビとか見てなかった？ゲームとか。やってたっしょ。絶対嘘だ、絶対嘘だ。頼むよ、あと一回だけ、一回だけやらせてくれって。だってあともうちょっとで、あともうちょっとで S ランク行くんだよ俺。 S ランクに行きたいです。うん、 S ランクに行っていいこと？まあできるだけ高みを目指したいもんじゃん、こういうのって。とにかく高みを目指してって感じかな。はいはい、わかりました。今日はもうやめます。我慢しましょう、仕方ありません。じゃあ我慢するからさ。我慢するから、ちょっと頭撫でて。そうだ、今日の夕食作ってくれたやつまた食いたいな。うん、美味しかった、すごい。あれ好きだな俺。あれだけじゃなくて他のも好きだよ。今度俺もなんか作ろっかな。何作ろっか。
スペアリブとか？多分作れるんじゃねえかな。だから、もし分かんなかったら手伝ってください。